にもちゃん、おはよう。にもちゃんのモーニングルーティン。お母さんの手を舐める。なんでにもちゃん。にもちゃんは朝お母さんが顔を洗った後、必ず手を舐めます。もういい？もういいですか？もういいですか？おしまいです。